まったよ。兄さん、どうした？ごめんなさい、まだ皆無には行ってなくて。帝国軍がここに来たの。ノクトのことは誰も何も言わなかったのに、ジャレットが切られたの、突然。それでジャレット助かんなかったの。ごめんな、助けてやれなくて。もうちょっと待っててくれ。俺が帝国をやっつけるから。約束する。俺も王子を支援します。私タルコットと一緒に皆無に行くよ。だって何かしてないと分かった。さすがにあいつを一人では行かせられねえからな。社内は窮屈かもしれねえが許せよ。出発するか。そういやシドとシドニーが船の修理で皆無に来てるそうだ。それはありがたいな。ああ、ジャレットの手配だってよ。そっか、さすがだね。
端にしといたよ。悪いな。そろそろ行く。さあ出発だね。おはよう。今日も頑張ろうね。レガリア見てるとオート思い出すな。ああ、形がオートっぽいよね。すごいよね。兄さんいるのに5人乗れるし。ね、外の車って乗った？狭いんだよ。乗ってない。荷物積んだら人が乗れないの。だから送ってもらってるんだけど。先発隊はそろそろ帰るか。ああ、ついている頃だろうな。詳しいの？ジャレットから教わってたんだ。イグニス、運転ありがとう。いや。他の人は運転できないの？できるよ。俺もできる。運転ができるやつはいるが、確実に任せられんのは一人だけだ。なんで？やばいの？やばかねえよな。うん、でもこういう時はお兄さん絶対確実な方を取るんだよね。休憩しなくていいか？平気。真ん中疲れるでしょ。ブロンプトと変わっていいぞ。ううん、大丈夫、快適だよ。疲れたら言ってくれ。また来やがったか。一旦止めよう。ノクト。大丈夫だ、心配するな。行くつもりか、ノクト。ジャレットの仇を取りたい。タルコットのためにもね。イリス、お前はここで待ってろ。うん。ノクト、少し敵の情報を整理したい。一度あの騎士の近くで作戦を練ろう。見ないつらだな。急ぎの旅か。若いうちはそれもいいわな。よく来たな。ここがクローズネストの本店だよ。
なるほどね。それで何が知りたいのかな。何をご所望かな。OK だ。そうだな。ならこいつらと遊んでもらおうか。わかった。お気をつけて。行くぞ。こんなとこにまでいんのか。とことん占領する気ってこと。そこまでの軍勢には見えねえか。補給地点にするつもりだろう。叩いてさ。前に来たやつと同じ。外観は同じだが。一度潰してんだ。前より警戒してんだろうよ。望むところだ。イリス、大丈夫かな。心配ではあるが。平気だろ。あいつは根性ある。イリスってガンガン戦えるわけじゃないよね。そりゃな。ま、早く終わらせて戻ろうぜ。ありがとう、チョコボ。何をイライラしてる。Thank you.
で、次の作戦は？帝国軍の巡哨を捕らえよう。魔導兵だけではキリがない。情報を得るためにも人間を相手にすべきだ。今回は二手に分かれる。プロンプトとグラディオは敵の陽動を頼む。了解。そういうのだったら任せて。ノクト、準備はいいか？帝国兵捕獲作戦開始。お、まったく、これだから傭兵上がりは連絡はまだつかないと。困りましたね。人のせいで皇帝の評価が下がるのは。奴を捕らえよう。尾行するぞ。捕らえ方は俺が指示する。奴に気づかれるな。最初もどういうつもりなんだか。アラネア巡哨に私を監視でもさせてるのか。ノクト、離れすぎだ。もっと近づけ。見失うぞ。おい、何者だ？無駄な戦闘は控えろ。逃げるのが最優先だ。最初もどういうつもりなんだか。アラネア巡哨に私を監視でもさせてるのか。先々で私と彼女を引き合わせてね。彼に言わせれば人間的に信頼できると。魔導兵だけで推進しておいてよく。つい、どこぞの執事を手にかけてしまいましたが、
あの傭兵上がりに先を越される前にこのカリゴが王子を見つけ出さねばね。もう一度アラネア巡将に連絡を取りましょうか。君たちはここで待機。もし巡将が来たら奥へ通して。今だノクト、背後から近づいて奴を捕らえろ。言っておくが殺すなよ。分かってる。よくやった。この調子で行こう。作戦開始の合図だノクト。二人と合流しろ。俺はカリゴを移送する。よし、派手にやるか。そっちの作戦は成功したようだな。あの帝国軍のおっさんはメルダ省の人間に引き渡したんだが逃げられてしまったらしい。じゃあもう一回くらい会うかもな。
もう終業。悪いけど帰るから。この後やったって一ギルにもなんないし。次また遊びましょう、可愛い王子様。何だったんだあいつ。イリス無事かな。あそこなら大丈夫だろう。さっさと合流しようぜ。おかえり。やっつけたんだよね。まあな。心配はいらねえよ。後でみんなの部屋寄ってもいいかな。これ私の写真だね。いい感じでしょ。うん、これは将来はプロカメラマンになれるかもね。さすがにそこまでは無理だよ。え、おっ